もちろんね、私はニューヨークが好きで、ニューヨークに来た移民ですから、なんだかんだ言ってもニューヨークが好きなわけですよ。だけど、もうその時点で子育て優先になってるし、一言、ジョー。55からのハッピーライフ。自分のスカーフをプロデュースして、結構それである程度やり尽くしたかみたいな、目標は達成したかなみたいな、デザイナーとしても、まあやったかなみたいな思いがあったんで、もうあとはじゃあ子供のために生きようかなみたいな気持ちもあったわけです。ニューヨーク生まれのニューヨーク育ちの夫には肌が合わなくて、彼はニューヨークにまた帰ってしまったわけですね。そこで離婚ですか？それだけが理由じゃないんだけれども、今までは特別な唯一無二の人だったのに、それがそうじゃなくなっちゃったわけですよ、私にとっても。あ、こういう人だったのねみたいな、そういうなんかそのやり取り中にことを感じる言葉だとか行動とか、そういうのが見えてきて、それで私にもまあ愛がなくなってきたっていう感じかな。はい、それでお別れをして、離婚して、そして、どうしたんですか？子供いるから結構2年ぐらいかかってるんですよ、正式あ、にね。離婚すはい。るの、本当に想定外のシングルマザー。もう本当にその人生は今でこそね、もうそこから脱してるから、まあこう笑って語れるところまで来てるのかもしれないけど、その時に経験したことっていうのは、あんまり経験するもんじゃないなっていうことを経験しました。苦労したってことですね。どのぐらい続いたんですか？四捨五入して10年ですかね。7、8年だけど、10年ぐらい。10年ぐらい。はい。そして、どうしたんですか？子供も成長するし、もう昔からね、その当時いろいろ助けてくれた人とかが、It'll get better って言ってくれてたんだけど、不幸なことは続かないし、今だけよっていうふうに、で、子供たちも成長ノーする。ペイン、ノーゲインですね。まあそういう意味でもあるし、人生上向きになるわけですよ。で、子供たちも成長して、大学にも行って、っていう頃にジョーが現れて。ジョーが現れてくれた時は、やっぱり私は、やっぱりリリーのことでもすごく悩んでた時期で、表面的に言うとさ、人生無駄はないとかね、なんか意味がないという恋愛でも意味はあるんだみたいな、その人のそれぞれの役割があって、それを果たして、その役割が終わったから別れるみたいなことをジョーは言うんですよ。で、私はそういうのってあんまり好きじゃないんだけど、私はもう好きだからっていう、もうそういう本当にね、純粋なロマンチックなそういう思いで付き合ってると思って付き合ってるし、愛してるんですけど、要は後から思うことなんですよ。よく俺は神様じゃないんで分かんないけど、今考えたって何だったんだろう、この意味はと思うんだけど、でも多分そこを通過しないと特にいけなかったっていう何かがあるんだろうなっていうふうには思いますね。まあそういうのもあるのかもしれないし、まあそういうことを言うから、私はなんかそれってなんか利用してるみたいでさ。何かにどっかに行く時に途中にここを通らないと絶対いけないみたいなのがあるじゃない。まあ、よれっていうのはそういうことよ。嫌だけどここの道通りたくないけど、でもここ通んないとあそこ行けないんだよなみたいなさ、そういうことよ。まあそれをね、思って私も考えた時に、あ、確かに私にとっても知り合って、なんかあれは何だったんだろうって思うような人もいたんだけど、あ、あれって、あ、私をこういう時に助けてくれたんだなとかさ。実際的に何か何にもなくても、例えばそこを通って通んないと、例えば情が出てこなかったとかね。そういうことだね、多分。まあみんなそういうのが、だからそこに目を向けられると、僕的に考えると、まあ俺だってわかんないで、意味は。本当に意味は。だけど、そういうふうに考えてった方が人生楽しくなるんじゃないのと、あとあと。まあそう思っとこうっていうふうになるからさ。なんかそういうことを思うと、ジョーのタイミングっていうのは、すごくリリーにとっても良かったことだし、お父さんがこういう人だったら良かったのにって思ってた、もうぴったしだったの、ジョーは。まあね、俺から見ればリリーは可愛いもんなんで。リリーのお父さんっていうのは、本当にリリーを愛して、その可愛いからこそっていうのはもちろん前提なんだけど、やっぱりすごい心配性で、お母さんみたいな人なわけですよ。ジョーもそういう繊細なところもあるけれども、でも基本的に日常的にはもうそんなの子供を信じて、
放っておきなさいみたいな、特に2人上に男の子がいるから、もうなんか丸大ハムのコマーシャルのお父さんみたいなのが、私にとってはお父さんの理想像だったわけですよ。だけどさ、全然そういうんじゃなくて、もう本当に転んだら、あ、大丈夫って、優しい人なんだけど、その優しさが裏目に出ちゃって、なんかすごく神経質になっちゃって、過敏に反応するとさ、まあだからそういう意味で、あ、なんかジョーはリリーと私を助けに現れてきてくれたんだなって思いましたよ。もちろん、そのジョーの愛がね、うんぬんとかそういうのももちろんあるんだけど、もうリリーのお役目果たしたから、またジョーがどっか行っちゃうのかなって。リリーちゃんはもう結構何早く帰ってきてくれって、まあ俺が帰ったところリリーがいるわけじゃないんだけど、嫌いじゃないけど、もう彼に恋してるわけじゃないっつって、つって、ジョーはときめきがないってことじゃない。そりゃさ、離れて距離置いてたら誰だってそうなるよ。だから、ある意味離れちゃいけないっていうのはそういうことよ。彼のためにも私のためにも一緒にいない方がいいみたいなこと言ってたよ。うん、だから一緒にいる意味がないみたいな、うん、要するにこっから先、うん、みたいなことだろうな、多分あれ言ってきたのは。まあそれで、うん、それはいいんですけど、リリーのことは。で、今に至ってるわけですね。今、うん、過去に戻れるとしたならば、過去の自分に言ってあげるなら、うん、どこの自分に何を言ってあげるかってことだよ。そのワーストのイベントには入れてないんだけど、まあ、ちょっともう大人になっちゃってるから、最初に離婚しそうになって実家に戻った日っていうのがもう本当鮮明に覚えてるんですけど、初めて生まれて初めて、 もちろん受験で失敗したりとか、思った行きたい大学とか高校に行けなかったとか、そういうのはあるんだけど、その時初めて取り返しがつかない方向へ人生が勝手に動いていっちゃってるっていう風に、もう自分のコントロールではもうどうしようもならない人生が動いてるっていう風に感じたのが、その時生まれて初めてだったんですよ。それで本当にその時にどうしようって思った。人生のどん底を感じたみたいなさ、感じだったからね。その時の私へ、いいですか、ポンポンって一言、今はね、そうやって人生が勝手に自分の行こうとしてる道へ行かないかもしれないけど、絶対に正しい人が現れてね、一子は幸せになるから大丈夫だよ。それはまだまだ先だけどね。すごい先。まだまだ、そっからのがね、ちょっとね、いろいろあるけどね。そう、そっからいろいろあるんだけど、でも結局はあなたは自分で人生の、なんていうの、舵を取れるようになるよ。だから大丈夫。それまでだから何が一番大切かって言ったら、やっぱ健康だから、健康には気をつけて、本当に長生きできるように体力作りをしてねって、もうそれですね。